しゅうちゃんの朝からエッセイ。おはようございます。 NBC 村山ひとしです。しゅうちゃんこと船橋しゅういちです。このコーナーはオフィス空間の改善からおいしい水の提供、ホテル事業まで手掛ける元気な会社、九州教具グループの代表、しゅうちゃんこと船橋しゅういち社長にビジネスマンのヒントになるお話を伺いますよ。今週も長崎市の NBC ラジオで放送しております。はい、いらっしゃいませ。さて、今月からコーナーの紹介の仕方が九州教具株式会社の社長から九州教具グループの代表に変わりました。しゅうちゃんの会社九州教具では8月から組織構造が大きく変わったんですよね。そうなんですよ。世の中が正解を求める経済の時代から意味を求める文化の時代に変わったからですよね。まあね、時代の変化に取り残されないためというね、お話もありましたけれども、まあ、時代の変化、 ICT 技術の発達とか SDGs とか新型コロナウイルスとか、まあ、このところいろいろありますけれども、今日はですね、 ICT 技術の発達についてちょっと伺いたいんですが、そうですね、 ICT 今どんどん発達してますけども、まあ、これは現代が考える時代になったということが非常に大きいと思います。ICT 技術というのはつまり情報通信のことで、パソコンだけじゃなくてスマートフォンとかスマートスピーカーとかコンピューターを使った情報処理や通信技術のことですよね。そうですね、全てがつながって全てが迅速に情報を共有すると、まあ、これは可能になったと、まあ、これ ICT と言ったり DX 化っていう言われたりしますよね。はいはい、ところが今見てみると日本って、まあ、これが遅れているっていうのはコロナで見える化しましたね。いや、もうね、びっくりしました。世界からこんなに日本が遅れてるなんて思いませんでした。ダメダメですよね。ねで、これはですね、はい、今日本でどうなってるかっていうと、 DX や ICT っていうのは手段なんですよ。はあ。ところが今日本はこれを目的化してますよね。ああ。で、これはですね、手段の目的化っていうのは古今東西失敗の一番最大の理由になってます。へえ。これが大体大きな見える、はい、でこの見直しが必要だからですね、はい、この見直しをするにはどうしたらいいかというと、どうすればいいんですか。民主主義しかないんですよ。民主主義、みんなでワイガヤするしかないんですよ。はあ。みんなでワイガヤしていろんな世代の人がああでもないこうでもないと言ってるから新しい発想が出てくるんですよね。ディスカッションが必要なんですね。我が日本は意外とこのディスカッションが階層別にされてない、はい、あ、確かに右へ習い方式ですね。上位かたつ、はい、ICT を手段化してなくて目的化してるんで使えないということになっちゃうんです。うわ、英語を学ぶためじゃなくて英語の先にある何かを勉強しに行かないと英語が身につかないなんていう人がいますけれども、なんかそれに近いような感じがします、ね、そうなんですよ、そこに可愛い女の子がいたらすぐ覚えるんですよね。しゅうちゃん覚えてきたわけですね。目的があったから手段があるとで、我々はこの日本は目的もなくこの手段を ICT や DX を目的化しちゃう。これ最悪のパターンですね。ここは非常に問題だと思ってます、はい、ですから会社の中の風土がワイガヤで誰もが発言できるという風土があればこの DX 化うまくいく、 ICT もうまくいくってこと。それが組織構造改革の理由だったということなんですね。そうなんです。分かったところでお別れの時間ですそれでは皆様また来週。